いう形になります。この後ですけども、特に日本付近に影響を及ぼす可能性が出てきているのは25号という形となりますので、この後はまず25号からの進路を見ていきたいと思いますが、こちらが台風25号の今後の進路という形になります。現在フィリピンの東にあるわけですが、だんだんと西の方に進路を取ってきます。フィリピン付近で徐々に北上するような形となって、14日、15時には強い強さ、さらに台湾付近まで到達するわけですけども、この後ですね、また東寄りに進路を取り始めるということもあって、特にフィリピンから台湾付近に到達した後、だいぶ迷走しそうといった形となりそうですね。で、こちらの方は赤期間の予想のシミュレーションになるわけですけども、